私の名前は、みゆ。私は、今では社会人として立派に会社で働いているが、実は、親の顔は全く知らない。物心がついた時には、私は児童養護施設で生活していた。施設にはたくさんの先生がいて、その人たちが母親のような存在だったのだ。私は、施設の年下の子供たちの面倒を見ながら、多感な少女時代を送っていた。そんな私も大人になり、職場で出会ったのが今の夫だ。夫は私が児童養護施設の出身だと知った上でお付き合いをしてくれていた。ミユには本当の家族はいないけど、俺がミユの家族になることはできるだろうと、夫はいつもそう言って、私と一緒になりたいと言ってくれていたのだ。私は夫からのその言葉が嬉しくて、夫となら結婚したいと思っていた。そして、今から約1年前に、私は夫にプロポーズされた。ミユのこと、一生幸せにするって誓うよ。君の夢も一緒に叶えていきたい。と言ってくれて、私はそのプロポーズを受けたのだ。夫がプロポーズで言った私の夢というのは、私がお世話になった児童養護施設に対して恩返しをしたいというものだった。夫には、その夢をしつこく話したことはなく、付き合った当初に一度だけ話した夢だったのだ。それを、夫はずっと覚えていてくれた。私は、それがとにかく嬉しかった。そして、結婚して1年後に、私はその計画を進めていこうとしていた。私は恩返しの意味を込めて、今住んでいる近所に児童養護施設を建てようとしている。まだまだ世の中には、親のいない子供が不自由な思いをしていたり、親がいても苦しい思いをしている子供が大勢いるのだ。そういう子供たちが入れる施設は、まだまだ数が少ない。私は、まだそういう設備がない地域に、児童養護施設を建てることで、たくさんの子供を救い、そうすることで恩返しをしたいと考えたのだ。それを実現するために、私は昔から準備をしていた。施設を建設するには、それなりにお金が必要だと思った私は、学生時代はバイトをして、少しずつ貯金を貯めていたのだ。さらに、銀行でこのことを話すと、なんと銀行から融資を受けられることが決まった。これは予想外の事態だったので驚いたが、さらに驚いたのはその金額だ。私の貯金も合わせて、合計で約5億円という額を準備することができたのだ。あとは、一番大切な土地決めだ。だが、この土地を私は決めかねていた。土地はかなり大切だ。子供の安全を守るためにも、曰く付きの場所に建てるわけにはいかない。そう考えると、簡単に決めてしまうことができずにいた。すると、よろしければ、こちらで土地を紹介しましょうか。と、なんと銀行員がそんなことを言い出したのだ。私はこの年になるまで知らなかったのだが、銀行もかなりの土地情報を持っているらしい。ぜひ、お願いします。私はそう返した。そして、ある土地の情報をもらい、早速現場を見に行くことになったのだ。実際に土地を見に行くと、確かにそこは銀行員が紹介してくれた通りのいい場所だった。敷地も相当広いので、これなら多くの子供が施設に入ることができそうだ。さらに、不自然な段差などもないので、埋め立てなどの費用もかからない。絶対にここにしたいと思って、ここに決めようと思います。と、私はそう言ったのだが、ここで銀行員は言いにくそうに、その前に、これは絶対に伝えなければならないことなのですが、この土地が人気がないのには理由がありまして、と言い出した。確かにこんなにいい土地ならすぐに取られてしまうだろう。日当たりも良くて大通りに面したいい土地だが、こんな場所がずっと空き続けているのなら、本当にとんでもない理由があるのかもしれないと思った。そして、銀行員は重い口を開いた。実はこの土地は、公的には違うのですが、暴力団が管理をしている土地なんです。他にも数カ所の組がこの場所をめぐって抗争をしています。と、銀行員はそう言ったのだ。そんな場所を紹介してきた銀行員にも驚いたが、まさか抗争が起きるほど人気の場所だとは思いもしなかった。そんな場所に児童養護施設を建てさせようというのか。
きっと銀行員も広い土地ということで、一応紹介をしてくれたのだろうが、私は考えただけでも恐ろしくなった。やっぱり、ここはやめておきます。私がそう言うと、銀行員は、ですよね、と苦笑いを浮かべた。やはり、本気でこの土地を紹介したわけではないようだ。ひとまず、この日は土地を決めることはできず、そのままお開きとなった。さすがに、ヤクザが土地を奪い合っている土地だけは無理だ。そう思った私は、また最初から土地を探そうと思った。それから数日後、リビングでくつろいでいると、夫が急に私の前にやってきた。私たちの家はオートロックがついている、それなりに大きいマンションだ。部屋の数もそれなりにあるので、普段は一緒にいることが多い私たちだが、休みが重なっている日は、夫も私も自分の趣味を楽しんでいた。そんな夫が珍しく話しかけてきたのだ。この間、お前が見に行った土地があっただろと、いきなりそんなことを言うので、私は驚いてしまった。夫はこのことを知らないはずだ。土地を探しに行ったのは覚えているが、土地は決められなかったので、夫にはこのことは話していなかったのだ。そうだけど、なんで知ってるのと、私が聞いてみると、夫は嬉しそうにニコニコと笑顔を浮かべて、あの土地はお前が買ったんだろ？あの土地に家を建ててあげたから。お前さ、貯金何億もあっただろ？ローンは全部払っておいてくれ。と、とんでもないことを言い出した。それを聞いた私は、頭が真っ白になって、ちょっと、どういうこと？私は土地なんて買ってないよと、勢いよくそう言った。あの土地は、ヤクザが取り合って抗争しているような土地だ。このことは銀行員にも伝えていたので、確実に私は土地を買っていないのだ。しかし、夫はなぜか笑い出し、またまた、お前が銀行員と一緒に行ったのはわかってるし、ここに決めようと思うって言ってただろと、そう言った。聞けば夫は、私が銀行に行った際に、こっそりとついてきていたらしい。そして私が、ここに決めようと思います、と言ったのを聞いて、勝手に施工会社に依頼をしたというのだ。つまり、夫はヤクザが取り合いをしている土地に、勝手に家を建てようとしているようだ。何を言ってるの？私は土地なんか持ってないってば。それに、家って何？私が建てたいのは、児童養護施設って知ってるでしょ？と、私は思わず、涙目になりながらそう訴えた。ヤクザの土地に、勝手に家を建てようとしているのも驚きだが、それ以前に夫は、施設ではなく、家を建てていると言ったのだ。そのローンを私に払わせようとしていることも含めて、夫に対しては不信感しかなかった。すると、夫は意地悪そうな笑みを浮かべて、さ、施設なんて無駄だと思うぞ。俺はミユが施設出身でも気にしないつもりだったけど、あの貯金をそんなものに使うなんてもったいないって。俺と結婚したんだから、そのお金も俺のために使ってくれよ。と、信じられないことを言い出した。まさか、そんな風に思われていたなんて。私はショックだった。夫はプロポーズの際に、君の夢も一緒に叶えていきたいと言ってくれた。私はそれを信じて、夫と一緒になったのに、夫は私の夢を無駄だと言ったのだ。そして、施設のために貯めていたお金を、夫婦の家を建てるのに使えと言いたいらしい。私は、夫がしでかしてしまったとんでもない現状と、夫の発言のせいで頭がクラクラしてきて、ごめん、今日はもう寝る。と、そのまま寝室に向かった。夫は何か言いたそうだったが、顔色悪いけど大丈夫か？明日はちゃんと話し合いしような。と、それだけを言われた。大丈夫か？と聞いてくるが、それが自分のせいだと、なぜ夫は気づかないのだろうか。明日はきっと、私たちの話し合いでは済まないだろう。土地の場所取りに尽力しているヤクザたちが、この事態に気づいていないわけがない。明日には、きっと我が家にやってくるのではないか。私はそんなことを想像して、ますます頭が痛くなってきた。そして、その予感は的中した。夫に裏切られた数日後、ついにヤクザにバレて、
我が家にヤクザが集団で押しかけてきたのだ。夫は仕事で家にいなかったため、私はたった一人で、ヤクザと相対しなければならなくなった。オタクですか。勝手にうちの土地に家を建てようとしているのは。と、ヤクザの代表らしき人がそう言うと、てめえ、どういうつもりだと、ヤクザの下っ端らしき人がそう怒鳴ってきた。私は、緊張で震えながら、私がしたことではありません。あれは、土地を紹介された時に、夫が勘違いして、家を建てる計画を進めてしまっただけです。と、現状を素直に伝えた。しかし、じゃあ、あんたは何の関係もないと。そんな言葉で言い逃れられると思ってるんですか？と、ヤクザは私の言葉を信じるつもりはないらしい。すぐに工事を中止させます。お金も払いますから、どうか許してください。と私がそう言うと、ヤクザは舌打ちして、はした金でどうにかなる問題じゃないでしょう。じゃあ聞かせてもらうけど、あんた、今すぐにいくら出せるんだよ。と、イライラした様子で聞いてきた。そのヤクザの言葉を聞いたとき、私はもう自分の夢を叶えられないことを確信した。私は、夫の身勝手な行動のせいで、大切な貯金を使わなければならないようだ。2億は出せます。と答えると、ヤクザたちがどよめいた。さらに、夫のお金ではありません。すべて私が出します。と、私がそう言うと、ヤクザの目つきが変わった。そして、まだ若いのに、そんな大金を貯めて何をするつもりだった？不動産か銀行か知らんが、あの土地を紹介されたってことは、何かをするつもりなんだろう？と、ヤクザはそんなことを聞いてきたのだ。話すと長くなりますが。と、私はそう切り出して、自分の生い立ちと自分の夢を、ヤクザにすべて話した。私が児童養護施設の出身だと知った途端、ヤクザたちの張り詰めていた空気が解けたのだ。中には、目を潤ませているヤクザまでいて、私は困惑するばかりだった。じゃあ、あんたは児童養護施設を建設する土地を探していたのか？ヤクザはすっかり落ち着いた様子でそう言った。その声からは、もう私を問い詰めようとしているような勢いはない。はい。でも、もう諦めます。夫がしたこととはいえ、私にも責任はありますから。と、改めて謝罪すると、ヤクザは私をしっかりと見据えて、なあ、姉ちゃん。俺たちの土地に児童養護施設を建てないか？と聞いてきたのだ。え？私は驚いてしまい、そんな返事しかできなかった。さっきまでこのヤクザたちは私に土地のことで怒っていたはずだ。それがどういう心境の変化だろうか。すると、それはヤクザたちも感じていたようで。急にどうしたって思っただろ。実は俺たちの組の人間は、大半が身寄りがない施設育ちや、親から虐待されていた奴の集まりなんだ。と説明をしてくれた。聞けば、ヤクザのメンバーたちは、幼少期にきちんとした教育が受けられなかったり、親からひどい目に遭わされて、社会に出られなかった人もいるそうだ。その人たちを拾い上げたのが、今のヤクザの会長らしい。あんたみたいに、不自由している子供を救おうとしてくれる人間に悪い奴はいない。だから、もしあんたが児童養護施設をうちの土地に作ってくれるって言うんなら、俺たちはそこを全力で守るって約束する。それに、さすがに子供のための施設だと知れば、他の組の奴らも手出しはできないだろう。と、ヤクザは心底嬉しそうにそう言ってくれて、私は胸が熱くなった。まさか、ヤクザの世界にもそんな事情があるなんて思いもしなかったし、こんなに人情に熱い人たちだとは思わなかったのだ。私、あの土地に児童養護施設を建てます。よろしくお願いします。そう言って頭を下げると、いかついヤクザたちは優しい笑顔で喜んでくれた。私はヤクザと連携して児童養護施設の建設を進めた。夫はまだあの土地には夫婦の家が建つと思っている。結局、あの土地はまだ私のものだと思っているようだし、大きな家を建てて
私にローンを払わせるつもりのようだ。夫は夫婦のためだと言っているが、正直あの件があって以来、私の貯金しか見ていないような気がしてならない。私は夫に違和感を抱くようになっていた。すると、ヤクザはそんな私に、旦那には家を建てるって伝えておけ。嫁にローンを払わせる男なんて最低だからな。今だけいい夢を見させて、後から現実に突き落とせばいいんだ。と言った。言い方は乱暴だが、確かにその通りだ。私は、夫に嘘を突き通した。そんなある日、衝撃的な事実が判明した。なんと、夫が会社の女性と不倫をしていたのだ。それを教えてくれたのは、あのヤクザたちだった。ヤクザたちは、実はもっと前からその事実を知っていたようだが、私がショックを受けるだろうと懸念して言えなかったそうだ。すまん。旦那の計画を阻止するためにも、家を建てると嘘をつけと言っていたんだ。と、情けない顔をするヤクザに、私は思わず笑ってしまった。この人たちは、本当はすごく優しい人たちなのかもしれない。それに、私が傷つかないようにする方法を考えてくれていたなんて、怒れるわけがないじゃないか。ありがとう。私は、ヤクザにそう言った。おそらく夫は、大きな家を建てて、浮気相手の女性と一緒に暮らしたいのではないだろうか。その家のローンを私に払わせて、夫は何も失わないまま、私のことを捨てて、浮気相手と一緒になるつもりなのかもしれない。そう考えた私は、夫の計画を阻止するためにも、夫に対して嘘を貫くことにした。そして、ついに夢見ていた児童養護施設が完成した。私は完成したその日に、夫と離婚することを決めた。親身になってくれたヤクザも一緒に来てくれて、私は夫に離婚届を突きつけた。離婚してください。あの土地の建物は私のものです。と私がそう言うと、夫は慌てた様子で、何を言ってるんだよ。俺たちの家なのに、そんな勝手は許さないぞ。と言い返してきた。しかし、そこでヤクザが夫にあるものを突き出して、これを見ても、同じことが言えるか。と言うと、夫はたちまち顔を真っ青にさせた。ヤクザが取り出したのは、夫と浮気相手がホテルを出入りしている写真だ。これは、ヤクザたちが連携して、夫を何日も尾行して撮影したらしい。夫は、これは違う。何かの間違いだ。と、必死に弁明していたが、ヤクザが睨みつけると萎縮し、不倫の事実を認めた。夫は一方的にいつから不倫をしていたのか、相手がどんな人なのか話し始めたが、私はもう夫に興味がなかったので、話していた内容はほとんど思い出せない。その後、ヤクザに協力してもらって慰謝料を請求し、夫に契約書へサインをさせてから離婚することができた。浮気相手に関しては、おそらく家の存在も知らないと思うので、見逃すことにした。夫は、離婚したので晴れて浮気相手と結婚というわけにはいかなかった。夫はヤクザの土地に勝手に家を建てようとしたことで、ヤクザたちに目をつけられて取り立てられているそうだ。今では死に物狂いで働いて、一生関わることのない土地代を返しているそうだ。そして、ついに私たちは立派な児童養護施設を運営することになった。準備をするのは大変だったが、募集をして職員を増やしていった。そして、今では私も施設の先生として子供たちを守っている。子供はまだ少ないが、これから少しずつ増えていくだろう。土地はヤクザたちが守ってくれている。私が払おうとしていた5億は、なんと組が負担してくれた。さすがにそこまでは甘えられないと言ったが、その金は子供たちの費用に使え、と言われ、ヤクザの行為を素直に受け取ることにした。私一人が抱えていたささやかな夢は、たくさんの人たちの支えと数奇な出会いによって叶うことになった。これからも、支えてくれた人たちに感謝しながら、子供たちを救っていきたいと思っている。